首絞めて。見える？どこまで行くの？はい、ゴミ。ママ何も落ちてない。なんか落ちたんだよ。ここ座ってください。はい、大丈夫。海に出る。海じゃボンと落ちる？どれ？海が落ちる？違う。カッパ。綺麗だね。海入りなかった？これね。お、ほら。これぐらい慣れとるのが一番いいな。近くだともう煙が入るが、風の向きに。煙が入る。人多いしね。ほら見てごらん、あっちほら。ぐにゅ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 って。ヘビだわ。ほら、見てヘビだよ。花火を見なさい、花火を。なんか向こうの方でも花火。見えた？うん、ちょろっと花火が。何が上がってんだろうって言って。使用してたって話だ。まあ、調子。あ、見える見える。見える？うん。あ、光っとんな。うん。あ、見たわ、あそこほら。なんだろう、花火しとんな。